들리니 이 말만은 내게 하고 싶어. 처음부터 그 전부터 이미 정해져 있어. ありがとうございました。本当にありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。やったー。今日からですか、ゴールデンウィークは明日から来るイベントでしたけど、皆さん週末じゃなく週末じゃないから、仕事ありがとう。仕事する方もいらっしゃるんですね。ありがとうございます。Yes, いっぱい OK。 皆さん、そうですね、今日のサイン会はこれで終わりです。皆さん、今日は何をしますか？今日の韓国料理、何を食べますか？チーズダッカルビ、人気ですね。そうですね、売ってましたね。韓国では人気ありますか？팀장님, 우리 인기 있나요? 한국에? 치즈 닭갈비 어때요? 치즈 닭갈비 좋아하시나요? 치즈 닭갈비 인기 하나 있네, 한국에. 근데 이마 요즘에 한국에 인기 있는 음식이 어떤 게 있어요? 어떤 거 좋아하세요? 매운 떡볶이. 떡볶이가 민나好きですね。全部好きです。국수? 중국 요리, 중화 요리. 짜장면ですね、짜장면。짬뽕とかね。これみんな大好きです。明日の予定は何ですか？終わったら。後半？そうですね。後半何を食べますか？何しよう。お寿司いいですね、お寿司。天丼天屋大好きです。ちょっとね、牛丼にはね、ごめんですけど浮気しました。天丼好きになりました。なんか浅草の天丼が大好きです。ここは実は今日下北沢行きたかったんですけど、ちょっとここが遠いですよね。だからどこ行こうかなと思って今、どこがいいかな。新大久保まあいいよ。そうですね、皆さん今日でありがとうございました。じゃあ写真撮りましょう。写真。そうですね。포토샵 뭐라고요? 일본에서는? 포토샵してください。포토샵して、アップしてください。そうですね。じゃあ行きましょう。皆さん、今日ありがとうございました。大切なゴールデンウィークを一緒に過ごしてくれてありがとうございます。やった。じゃあバイバイ。またね。オッケー。行きます。じゃあまたね。じゃあバイバイ。聞いてください。バイバイ。じゃあバイバイ。ありがとうございました。明日はよろしくお願いします。今まで韓国では人気な芸能人が出ない恋愛スコップキム・ジョンでした。私はモコンです。皆さんよろしくお願いします。いいのじゃなくて本当にモコンですよ。皆さんありがとうございました。バイバイ。